聞きたいんですけど、そもそも結城先生はなんで心療内科 の、医師になろうと思ったんですか。まあ、そもそも昔から心とか結構興味あったので、学生時代結構恋愛で振られることも多々あったんで心理学に興味があり、そこからいろいろと生かそうと思ったんですけど、心理学をもう自分の恋愛に生かしていく、多少も人間関係恋愛関係生かせるんじゃないかと思ったんですけど、もう全然生かせないまま今に至るという感じで生きております。こうやって精神科医ですって初対面の女性に言うと、心読まれそうで怖いって惹かれるんですよ。でも友人の精神科医が言うと、癒してくれそうでかっこいいって言われていて、なんで僕だけ違うんだと思って切ないですけど、あれ今流行りのメンタリストみたいな感じで言ったらいいんじゃないですか。メンタリストって僕ですか。メンタリストって何か強そう。大悟さん以外いるのかっていう感じですけど、はい、なりそうなりそう、りあちゃんは悩み事ないの？ない。いや、ないだろうな。早い。いいと思う。今後の方向性とかも聞かなくて平気？それ僕に聞かれても困ると思うんですけど。困りますね、やっぱり。次あの作品にもいろいろ専門用語とかが出てきてますけど、あれもうアフレコとかだとね、もうそのまんまバンバン、バシバシ、バシバシ言っていただいてありがたかったですけど、いや本当に心療内科で使用される言葉なんですよね、あの漫画に出てくる専門用語とか。そうですね、つまり ED とかですね。言いましたね、 ED とか。その通りです、ED です。これを言うために私今日言った。それだけのために。あ、素晴らしい。すごい今ちゃんとなんかぼかした感じのカンペ出してくれたのに。ボンじゃないんじゃないのよ。そうですね、そういうなんかこう、なんていうんですかね、ちょっと人には触れづらいところも結構切り込んでるというか、あ、そうですね、いやでもきっと多分ニコ生で見てる人も悩んでる人いるんじゃない？そうですね、どうなの？どうなの？どうなの？聞いちゃう？どう？なんか、いますね、いますね、ひよつさん、ED ひかさっていうのやめてもらっていいですか？そういうのついてないんで。それはちょっと違いますよね。まあ、そんなわけでいろいろ